女型の巨人により右翼側が壊滅した調査兵団だったが、撤退はせずそのまま巨大種の森へと侵入した。兵長、ここ森ですよ。こんな場所じゃ巨人の接近に気づけません。分かりきったことをピーピーわめくな。もうそんなことできるわけねえだろ。お前ら剣を抜け。それが姿を現すとしたら一瞬だ。背後より増援。走れ。俺たちはこのまま馬で駆ける。今は前を向いて進め。兵長、立体軌道に移りましょう。兵長、指示を。やりましょう。あいつは危険です。俺たちがやるべきです。まとめて相手して。でもお前なんかに手こずってる暇はないんだ。仕上がれ。お前らの仕事は何だ。その時々の感情に身を任せるだけか。そうじゃなかったはずだ。この班の使命はそこのクソガキに傷一つつけないよう尽くすことだ。命の限り。わけには。俺の敵じゃない。
ありがとうございます。すぐに目標の巨人の方に向かいます。よくも仲間を。死ね！味方が戦ってます。早く援護しなければやられません。ええ、前を向け。歩調を乱すな。最高速度を保て。なぜリヴァイ班がやらなくて、誰があいつを止められるんですか。すぐに片付けてやるぞ。まとめて相手して。かもしれないのに。手の引きだよ。追加だ。やる。すみません。後方に回って巨人を止めます。俺の敵じゃない。やる。援護感謝します。後ろは任せてください。なんで俺は人の力にばっか頼ってんだ。巨人になれば一人でだって戦える。エレン、何を考えてるの。エレン、まさか私たちと約束したでしょ。巨人化が許されるのはあなたの命が危うくなった時だけ。お前は間違ってない。やりたけやれ。兵長、俺には分かる。こいつの意識を服従させることは誰にもできない。だから選べ。自分を信じるか、俺やこいつら調査兵団組織を信じるかだ。俺には分からない。自分の力を信じて、信頼に足る仲間の選択を信じて、結果は誰にも分からなかった。だからせいぜい悔いが残らない方を自分で選べ。エレン、信じて。行く。おとなしくしてろ。
遅い。さっさと決めろ。進みます。目標加速します。走れ。このまま逃げ切る。兵長、進め。俺とは一旦別行動だ。適切な距離であの巨人からエレンを隠せ。今、まさかあの巨人を生け捕りに。どうだエレン、あの巨人を捕らえたんだぞ。これが調査兵団の力だ。舐めてんじゃねえぞバーカ。わかったか。はい。女型の巨人の動きは止まったようだな。まだ油断はできない。しかしよくこのポイントまで誘導してくれた。後列の班が命を落として戦ってくれたおかげで時間を稼げた。あれがなければ。そうか。そうだ、彼らのおかげでこいつの同じの中にいるやつと会える。中で小便漏らしてねえといいんだが。なんだと。くそ。あの長官、ふざけた命令しやがって。
当初の兵站拠点作りの作戦を放棄して森に入る巨人を食い止めろだと？目的も何も分かりやしねえ。ジャン、それじゃあどうするの？どうするって、そりゃ命令に従う。巨人、お前もそうするべきだと思うんだろ、アルミ。何？そもそも作戦の本当の目的が何であれ、だこんなやり方。いや、団長は間違ってないよ、ジャン。何かをか、化け物を何も捨てる。前方より巨人接近。ち、行くぞ、アルミ。巨人接近。ここで食い止める。各員、戦闘開始。森の入り口の守備は防衛班が担当する。各班は防衛班に近づく巨人を排除せよ。巨人を森の中に入れなきゃいいんだ。防衛班が狙いで、巨人が森へ入ったら僕らの負けだ。死守しないと。場所じゃ立体起動装置が活かせねえ。長官、どういうつもりだ。落とせたぞ。救援要請か。待ってろ。あっちでクリスタの班が苦戦してるみたいだ。どうしよう。狙い通り。なんとかやっつけたぞ。報告、巨人の大軍が接近中。現在索敵班が足止めしています。怖くなんかないぞ。まだ時間はある。他にできることはないか。やったぞ。頼んだよ。了解だ。逃げるわけにはいかない。誰か援護を。手を貸すよ。できた。できた。頼んだよ。分かったぜ。あの縁談、助けが必要だな。頼んだよ。了解だ。もう大丈夫だ。クリスタは欠員が出た班の援護に回れ。はい。アルミ、私も一緒に行くよ。ああ、助かる。よし、行こうぜ。行くよ。
あの色は、助けに行かなきゃ。負けるもんか。行くぞ、シンペイ。はい、やりますよ。今ならやれるはずだ。同期の連中は無事だろうな。僕には倒せた。行くよ。役に立てた。助かりました、アルヴィン。私たちはここを守ってればいいんですね。救援要請か。待ってろ。これもらっていく。有利になる。よかった、無事だったんだ。シンペイ、お前はそっちの班の援護へ行け。ここは俺たちに任せろ。はい。おい、クリスタ、お前についていくよ。こっちは苦戦してるみたい。怖くなんかないぞ。くそ、負けてたまるか。新兵、無茶するなよ。救物資の運搬中に襲われるなんてまずい。援護してくれ。ベルトルト、今助けるよ。落とせたぞ。助かったよ。これで任務を果たせる。怖くなんかないぞ。狙い通り。索敵班が突破されたようだ。巨人が来るぞ。各員、巨人を一匹も森へ入れるな。死守せよ。飛行士だ。
俺たちを無視して森へ向かっていく。まずい、止めなきゃ。かかってこい、アホ。僕だってやってやる。僕にも倒せた。巨人め、来やがれ。巨人が、ダンカー、援護を頼む。ああ、任せてくれ。行くよ。補給物資、配置完了。同行するぞ。精鋭班が足止めされている。誰か援護。ミカサのいる班か。彼らと合流できれば。頼んだよ。分かったぜ。ミカサ、援護するよ。分かった。僕だってやってやる。ライナー、大丈夫？無事だったの？ああ、平気だ。ありがとう。私は入り口の守りを固める。ああ、頼んだ。
ヤバそうな巨人が出てきたぞ。やつを森に入れちゃダメだ。止めないと。できた。僕だってやってやる。ゆっくりだ。ありがとう。怖くなんかないぞ。頼んだよ。行くんだ。頼んだよ。分かったよ。役に立てた。てめえ、びっくりしたじゃねえか。エルヴィン、仁王像。方角は全方位から多数、同時に。なんだこいつら、一斉に森の中に。おい、てめえ、さっき何かしやがったな。巨人を死守せよ。
カラネスクに帰還せよ。やられたよ。なんて面だ。てめえ、そりゃ敵には全てを捨て去る覚悟があったということだ。まさか自分ごと巨人に食わせて情報を抹消すると。俺の班のところへ戻る。奴ら、そう遠くへ行ってなければいいが。待て、リヴァイ。ガスと刃を補充していく。時間が惜しい。十分足りると思うが。なぜだ。命令だ。従え。了解だ、エルヴィ。お前の判断を信じて。エルヴィ、どうしてリヴァイに補給させたの？時間がないのに。以前君が言っていた推論を思い出したから。超大型巨人が消えた時、中身は立体起動装置をあらかじめ装備していたから、蒸気に紛れて素早く逃げられた。今回も同じことが言えると思わないか。女型の中身が我々と同じ装備をまとい、兵士に紛れ込んでいた。リヴァイ兵長。いや、違う。誰だ。グンタさん。たまりだ。進め。エレンを守れ。メガタの中身が。それとも複数いるのか。ヤクモンかかってこい。刺し違えてでも倒す。やはりか。来るぞ、女型の巨人だ。よくも、グンタさんを。
今度こそやります。俺がやつを。ダメだ、巨人にはなるな。俺たち3人で目型の巨人を仕留める。エレンはこのまま全速力で本部を目指せ。俺も戦います。これが最善策だ。お前の力はリスクが多すぎる。なんだってめ、俺たちの腕を疑ってんのか。そうなの、エレン。私たちのことがそんなに信じられないの。嫌です。俺は戦うことを選びます。人間のままでも軍太さんの仇を取れる。いい加減にしろ、この分からず屋のクソガキめ。エレン、仕方ない、俺の指示には従えよ。巨人の力も使うな。私たちのそばから離れないで。な、殺す。ここで惨めに死ね。クソ目型に報いよ。一方的にとどめだ。エルド、なんでよ。ペトラ、早く体勢を直せ。刃が通らねえ。俺が選択を守る。間違えたから、みんな死んだ。こいつを、こいつを殺す。
っ。